はい、速稼塾の久保でございます。今日は5月26日朝6時の相場解説になりますけども、まあ、しばらくねレンジ戦略に入っております。レンジ戦略っていうのは普段のブレイク戦略とは違って、あのゾーンを抜けたところで取りに行くっていうのではなくてね、ゾーンで跳ね返るから、その跳ね返った瞬間に逆張りをしていきましょうって形でございます。まあ、あの上の方、高値に入ったらセルで入って、安値に当たったらバイで入るってことを繰り返していくって形ですよね。そして高値に入った時にブレイクすることもありますので、そうしたらですねロスカットラインでカバーするという形でございます。まあ今日もそれをねお送りするんで非常に退屈ですよ。こちらです。まずデイリーから見ていきますけども、デイリーはね、レンジね、この間のレンジ戦略になりますよね。で安値圏と高値圏ちょっと引きますね。赤で書こうかな。安値圏に入ったら倍に行くんですよ。で高値圏に入ったらセルに行くんですよ。これがレンジ戦略です。普段は抜けたら抜けた方向についていくブレイク戦略でしたからね。だから今回はレンジの練習だと思って、このレンジ相場をね乗り切っていきましょう。必ずしもね利益にならないかもしれないですよ。だからレンジってのはもともとね利益取りにくいんですよ。はい、じゃあ黒で改めて書きますけども、高値圏のゾーンを引きます。こことここ高値圏ですよね。これをつないで箱で囲います。そして安値圏なんですけども、まあ、このダブルボトムヒゲ先はあるんですけども、今回は実体で引きましょう。実体、実体ですね。これが安値圏ってことになります、ね、ですから安値圏に当たったらバイで入るし、高値圏に当たったらセルで入る。普段と逆でしょ。普段はブレイクしたらブレイクした方向についていきましょうってこと言ってましたからね。今回はレンジ戦略でこっちとこっちでバイとセルを繰り返していくって形になります。ロスカットは必ず引いてくださいね。さあそれで1時間ですけども、1時間の高値圏安値圏引いてみますよ。高値圏こんな感じで引けると思います。で安値圏は2つしかありませんよね。こことここしかないんで、ここでまあ引いていきましょう。これで完成です。で現在真ん中にロウソク足がありますんで、バイとかセルっていうのは非常にかけにくいです。というのが、あの手数料で最初マイナス食らいますからね。だから真ん中からセルとかバイどちらにも入れるんですけども、それは見込めるピップスによるんですよ。今108円の956ですよね。ですんで上にまあそうですね、10かな、10、20、30ぐらいしか進めないですね。ここね30だと狙えないこともないんですけども、ちょっとリスクの方が高まるんで私はちょっとお勧めしません。全体の幅がだいたい60ぐらいありますんで、やっぱね50以上のピップスが狙えるんだったらセルやバイに入って、セルやバイに入って結果30ピップス取った、20ピップス取ったっていう風に考えた方がいいと思いますね。これがレンジ戦略です。はい、レンジの場合はですね、真ん中にポジションがある場合は非常に上にも下にも入りにくいです。どっちに行くのかわからないですね。分かったところで見込めるピップスがゾーンまでの距離になってきますから、それがね30ピップス程度だったら私は行かない方がいいと思います。少なくとも50ピップスの幅があるから、結果的にその半分25ピップスとか30ピップスが狙えるわけであって、最初から30ピップスだと頭から尻尾まで取らないと30とかが出ないんですよ。ということは10ピップスとかを狙いに行くのに抱えるリスクが10ピップス以上みたいな感じで、リスクリワードは合わないんですよ。だから私はお勧めしません。今回みたいなゾーンが決まっていてね、上と下、上底と下底が決まっていて、その真ん中にポジションを取る玉となるべきねチャートがあるときに、値動きがあるときに入るのは得策じゃないと思いますね。これが私のレンジ戦略です。参考にしていけば幸いです。あくまでも上とか下、上底や下底に触れた場合にその逆に入っていくって形で見ていくのがいいと思います。それでは今日は水曜日でございますので、今週ね水木金とどこまでこのレンジが続くのか見ていきましょう。